様こんにちは。今日もバンバダアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。皆様のお手荷物はお客様ご自身で上の棚または前の座席の下などにお入れください。非常口前のお座席ではお足元やお座席周りにお手荷物を置くことができません。すべてのお手荷物を上の棚にお入れください。無理に重ねると滑り出て思わぬ怪我をすることがありますのでお気をつけください。上の棚または前の座席の下などに収納できないお手荷物は貨物室にお預かりいたします。Concrete jungle painted in neon blue. Reflections on the pavement leading me to you. The city